村です。今日はドッキリを仕掛けたいなと思います。で、標的なんですけど、僕の小学校からの友達の秋元に対してドッキリを仕掛けます。どんなドッキリかっていうと、ガチホコを使ったドッキリですね。秋元くんの味方も全部仕掛け人なんですけど、秋元くんの味方にホコを持ってもらって、で、秋元の近くをうろうろしてもらいます。で、時間が経つとホコって爆発しちゃうんですけども、その爆発を秋元に浴びせる。そしたらあいつはどんな反応するのかっていうドッキリを仕掛けます。簡単に言うと、ガチホコが全然進まないで秋元に爆発を与える。味方からの攻撃を秋元に浴びせます。はい、ということでやっていきましょう。じゃあ俺と秋元を分けるよ。はいよ。上手くなった？でも今日何もやってないよ。あ、今日はまだ練習もしてないの ?1 時間の。今日は何もやってない。今日は家で何してたの？今日は家でゴロゴロ。家でゴロゴロしてたの？よし。まあなんか全然緊張とかはしないけどさ。うん。秋元と一緒に撮らなさすぎて、心配だわ。俺いつも一人で喋ってやってるからさ。なんか誰か回線落ちたわ。うちのチーム。やばいぞ。本当に言ってた3対4になったぞ。間違いで持っちゃった。いっちゃおう。俺はたった死ぬ。よっと。持っていっちゃうから。待って、これは事故ってね。3対4で秋元さん。え、やばい、待って。うわお。やられた。うわお。うわあ、勝った。おい。秋元。忖度。3対4だぞ、秋元。忖度。なんだ忖度って。何忖度って。どういうこと？多分こういう時に使う言葉、おそらく。どういう意味？いや、あんま覚えてない。意味わかんないで使ってんのかよ。まあ、ついに4対4になったから。落ちていいよ、落ちろ。いや、今どっちのチームにいるかわかんないよ。え、そっちのチームいるよ。あ、ほんとに？うん。なんで回線を落ちるのをちょっと願ってんの、お前は。正々堂々戦えよ。なんで人数差で勝とうとしてんだよ。これ今俺持ってるから。倒せるもんなら倒してみろ。あ、ミスった。あー、落ちちゃった。よし、今のうちだ。秋元がいない、今のうちだ。秋元がいない、今のうちに。倒せるもんなら倒してみろ、俺を。早くね？あ、もう負けたんじゃねこれ。やばい、エクソがやばい。やくそ！8かー。1まで行きたかったな、せめて。お前だろ、これ。やばい。インカム上げる。ほい、ボム。やべ。秋元死んだ？うん、死んだ。怖っ。ほこ怖っ。ほい。これ、ぴょんぴょん跳ねて打ってる、これ絶対秋元でしょ。これ絶対秋元じゃん。ほら、ほら。いや、わかりやすいね、お前のほこは。ぴょんぴょん跳ねながら打ってるから。秋元、矛割ったらすぐ自分で持っちゃうんですよ。強あ、突っ込んじゃった。ふっ、ふっ、ふっ、いやー、荒がしたな。ふっ、ふっ、ふっ、いや、割れる、やばい。やばい。いやー、割れた、くそ。S ぐらいまでやったら運でいける。言ったな、お前。言ったな。るような気がするんですけど。
わりかし。もういろんな人がえって思ってる今の。私 S いけないんですけど、僕いけないんですけどって思ってる。お、いいチャンス。やべ。秋元がいないチャンス。初動絶対負けるんだよな。確かチャンス。いやー、やられた。危ねえ。7か。7までいった。変わらない。さっき8だから。最初にね、カウント取ったら守る方すごい気が楽だよね。なんだこいつ。秋元じゃん、持ってんの。持ってんの、秋元じゃん。ほら。おい、ぴょんぴょん跳ねるかわかんだよ、歩行。誰が持ってるかさすがにわかんないと思ったけど、お前の前ぴょんぴょん跳ねてんだよ。なんでこれついてくんの？やべ、秋元切る。お前、射程長いからな。射程長いからな。ついてきてるよ。うわ、危ね。止めた止めた。俺が止めた俺が止めた俺が止めた。いや、時間だよ、時間。俺が止めたんだよ。おそらく。いや、俺が止めたんだよ。あ、そうなの？まあ、ボム。俺のボムよ。お前もさっき俺のボムにやられたやろ。おい、なんでお前とお前仲良く打ち合ってんだ、この真ん中の方向だけ打ち合ってんだ、俺たち。いて。うわ、攻撃された。やばいな、結構来てるな。あ、ダメダメダメ、やってない。いや、行かせないから、ここは。ここ行かせたら俺は負けちゃうから。さすがに止めるよ。危ない、危ない。やばい、怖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 い。ギリギリ勝てないな、まだ。この射程じゃ。よいしょ。やべやべやべ。多いな。アーマー削っときたいな。くんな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 。うわっ。ここからミュートにしてやります。秋元今心爆発でやられたけど、まだ何も気づいてない。これはついてきてるとは言ってたけど、まだ何も気づいてない。これ誰が持ってんだろう。これどっち持って、あー死んじゃった。これ秋元持ってたら倒さないとな。これ秋元持ってんのかな。秋元っぽいな、あれ持ってんの。秋元っぽいから倒すか。さっきまでちょっとね、小賢しくやってたんですけど、あ、違う？あ、違う、これ違う人だ。これだ、秋元。これ絶対秋元、これ絶対秋元。ほら、秋元、ほら、ほら、ほら、あいつわかんだよ。ボム持ってると。あ、これ、相手に割らしてあげよう。で、取っておいてもらって、よし、これ、ほら、自分の方まで下げて、カウント下げてる。これって、秋元の、あ、みんな、ちょっとこっちに戻ってくるな。こっち戻ってくるな。みんな戻ってこい。これ、秋元、ちょっと観察しよう。みんな戻ってこい。おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ、どうなって、どうなって、どこだ、どこだ、どこだ。やべやべ。あはは、おかけ、おかけ、おかけ。秋元、爆発しろ。あはははは、秋元、あいつ、上がる。あ、倒しちゃった。あいつなんで生きてんだよ。秋元のチーム矛来なくない？うん、そうだね。そうだねってなんで、そうだねって。来ないねって話したの。うん。不思議と思わないの？うん、いや、そうだね。なんだそうだねって。じゃあこれ何のドッキリかわかる？なんて名前か。もしも、ガチホコが、カウントリードもせずに、秋元の周りで、ガチホコを爆発させたら、秋元はどんな反応をするかっていうドッキリ。ああ、そうね。うん。いや、うん、まあ、そうだね。なんでそんなリアクション取れないんだ。